媛県の水産研究センターにおいて、本年、5月に稼働を開始いたしました専用の種苗生産施設による、今後のスマの生産拡大を見据えまして、伊予の姫高見をトップブランドとした愛媛県産養殖スマを包括する新たなネーミングを姫スマと決定し、合わせて姫スマ普及促進協議会を設立することとなりましたので発表をさせていただきます。愛媛県産養殖スマ、これは世界でも初めての完全養殖に成功しまして、このスマにつきましては魚の体重 2.5 キロ2.5 キロ、以上、脂質 25% 以上など一定の基準を満たしたものが、トップブランドの伊予の姫高見品質保証品として、販売されているものの、それ以外のものこの基準に届かないものについては単にスマとして取り扱われていました。そうしたことから、生産者また販売元である漁協のとより取引先である小売店などからも愛媛県産養殖スマを包括する新たなネーミングを望む声がございました。これに応えていくためにも県としても今後スマ養殖の産業化を進めていくにあたり生産者や生産海域を増やすなど生産基盤の裾野を広げることが重要と考えておりまして、伊予の姫高見以外のスマについても他産地と差別化することにより競争力を高めて有料有機販売につなげていく必要がありますことから、愛媛県産養殖スマの総称を愛媛生まれの愛媛育ちを象徴し、シンプルで覚えやすく愛くるしいの姫スマに決定をさせていただいたことでございます。また姫スマの増産を進めている上で今後多様なビジネスモデルや販売チャンネルが生み出されることが想定される中、生産から販売に至る関係者が密接に連携して安定的な生産体制や円滑な流通販売体制を模索する必要がありますことから、当面は県が主導する形で愛南町、愛南漁協、愛媛大学、生産者の皆さんとともに姫スマ普及促進協議会を設立することとし、来週13日に南予地方局において設立総会を開催させていただく予定でございます。なお今年度のスマの生産状況は本年5月に配布をしました元年産種苗の生育が順調でございます。今月末頃から姫スマとして販売を開始する計画を立てており、多くの方々にようやく姫特有のスマ特有の上品な脂が醸し出す艶やかな艶やかな味わいをご堪能いただけるのではないかと思っております。以上です。